こんにちは、ももトラベラーです。前回に続き、今回も金沢市からお届けします。バスに乗って本日宿泊するホテルに向かいます。乗車時間は5分ほど。そして近江町市場で下車しました。ここから徒歩1分のホテルです。金沢駅からは約 1.2 キロあります。ももはバスで来ましたが、体力のある方なら歩いて来れるかもしれませんね。ホテルが見えてきました。本日のホテルはこちらです。加賀の宝泉お宿野の金沢です。金沢の野は初めての滞在なので、とても楽しみにしてきました。それでは入ります。素敵な空間ですね。キャリーケースの洗浄マットがありますね。ののは全館畳敷きなので、キャスターをきれいにしてから上がります。靴を下駄箱に入れてチェックインします。チェックインが完了しました。お部屋へ向かう前にロビー周辺を探索しましょう。子どもの館内着に外貨両替機、スマホの電源チャージ機があります。エレベーターは3機ですね。ウェルカムドリンクとしてコーヒーマシンが置かれています。それではお部屋に向かいましょう。客室ボタンを押すにはカードキーをかざす必要があります。廊下のあちこちに和のデザインが散りばめられていて素敵です。1016号室、ここですね。エレベーターからはすぐのお部屋でした。どんなお部屋でしょうか。それではルームツアースタート。ののにも内扉があります。和モダンなテイストが落ち着きます。ももはモデレートダブルルームを予約しました。客室の面積は 15.2 平方メートルです。ベッドはサータ社製ベッドを採用しています。外の景色を見てみましょう。ここは10階なので眺めがいいですね。今日は晴れてるけど霞んでます。こちらは西向き、金沢駅方面になります。天気がいい日には海見えるのかな。ゆったりサイズの畳の椅子とテーブルがあります。綺麗な和風ボックスには
リモコン類が入っています。ベッドサイドには読書灯や電源コンセントがあります。 USB も使えますよ。タオルハンガーや加湿器、セーフティーボックスも設置されています。椅子もあるのでデスクとして使えますよ。素敵な手鏡です。テレビをつけるとホテルのインフォメーション、レストランや大浴場の混雑状況も確認できます。バスケットの中にはバスタオル、ハンドタオル、靴下が入っています。このまま大浴場に行けますね。広めのハンガーラックです。館内着はセパレートタイプの L サイズと M サイズがあります。ゆとりがある洗面台です。物も置けますね。蛇口も動きますよ。引き出しにはアメニティが入っています。冷蔵庫の中にはミネラルウォーターが2本とウェルカムスイーツのゼリーが入っています。1名の予約だけど2名分セットされてるのは嬉しいですね。間違ってんのかな。粉末のお茶とコーヒードリップも2つずつ用意されています。バスルームに入りましょう。清潔感のあるトイレです。ウォシュレット機能付きですね。隣はシャワーブースです。加賀の宝泉13階の大浴場に来ました。ここは無料寺温泉から運んできた天然の温泉が楽しめるんです。それでは行ってきます。泉質は塩化物泉なので保温効果が高くとても温まりました。口に入るとしょっぱかったですよ。浴槽の種類は内風呂、露天風呂、壺風呂、水風呂、高温サウナがあります。サウナは広くてテレビもついていますよ。露天風呂とサウナがあるのは嬉しいですね。街並みは望めませんが空の景色、外気浴が楽しめます。温泉の泉質はナトリウム塩化物泉。効能は筋肉痛、冷え性、疲労回復、健康増進などです。温まりました。恒例の湯上がりサービスに向かいます。湯上がりどころ、漫画もたくさんありますね。その先にアイスキャンディーがあります。今日はこれにしよう。
また朝のお風呂上がりには乳酸菌飲料のサービスがあります。夜9時半からは夜泣きそばのサービスもあります。夜遅いけど食べれてしまうんですよね。またゆっくりどうぞ。美味しそう。おはようございます。楽しみにしていた朝食の時間です。2階レストランに来ました。今日は混んでいるのか、通常は6時半営業開始なんですが、前倒しの6時からとなっています。ももは早めの6時過ぎに来たのですが、それでも混んでる。席も埋まりつつあります。平日なのに大人気ですね。お料理を見ていきましょう。一口サイズの小鉢が並びます。今が旬のホタルイカもあります。リヨン川カツの漬物です。茶碗蒸し、焼き魚や煮物、厚焼き卵、揚げ物類です。フルーツ、ヨーグルト、サラダも充実しています。そしてご当地一品料理、一品目は揚げたての天ぷらです。揚げたてを食べれるのは嬉しい。お品書きはエビ天、のと豚、梅しそ巻き、加賀れんこん、五老島金時です。ご当地の名物をたくさん使っていますね。2品目のご当地一品料理はお好み海鮮丼です。豪華なトッピングがオンパレードです。ズワイガニ、ブリ、甘エビ、ホタテ、イクラまであります。すごい豪華。これはご飯盛り付けロボットです。小盛り、中盛り、大盛りが選択できます。味噌汁とイワシのつみれ汁があります。デザートコーナーです。ドリンクコーナーです。コーヒーマシーンもメニューがたくさんあって悩んでしまいます。レストラン内はこんな感じです。現在満席です。準備完了です。美味しそう。海の幸が光ってます。新鮮ですね。早速いただきます。おいしい。朝食だけの料金は大人2800円になります。おいしかった。地元の食材をふんだんに使ったお料理で、味もクオリティも高く大満足の朝食となりました。
さて、そろそろお別れの時間です。サービス満載のののはいかがでしたでしょうか。今回も期待を裏切らない滞在となりました。そしてこのホテルの立地条件も最高なんですよ。少しだけ紹介します。金沢市民の台所として栄えてきた近江町市場はホテルから徒歩1分です。約170店の店先で魚介や野菜、果物、精肉、菓子などが並びます。平日だけどとても活気があります。そして外国人が多くてびっくり。こちらの塩豆大福、美味しかったですよ。ウニやホタテ、イカ、牡蠣もありますね。牡蠣は今が旬ですよね。この場で調理してくれて食べれます。旬のタケノコもあります。大きいですね。気になる自動販売機も発見しました。お寿司は8貫で1200円。のどぐろ飯もありますよ。安くて新鮮なお魚がずらりと並んでいます。最高、安いうちに買って冷凍しておいても。買って帰りたいな。ということで買っちゃいました。スチロールも何もなくて心配だったけど、氷いっぱい詰め込んでスーツケースへ。4時間の移動でしたが、新鮮にいただけました。季節によりますね。ホタルイカは1袋100円でしたよ。お値打ちですよね。安くて美味しい買い物ができて大満足です。近江町市場、おすすめですよ。ののに行った際は立ち寄ってみてください。次回の動画は海外からお届けします。それでは次回もぜひご覧ください。